こんばんは。自由な日記 YouTube 版です。ただいまの時刻は、2月25日土曜日午後8時19分でございます。ただいまですね、滋賀県の、牧野駅に下車してですね、湖西線の高島市っていうね、高島市の牧野駅に下車しました。徒歩15分の尻内浜オートキャンプ場というところに来ております。オートキャンプ場ですが、今日は車ではなく電車で参りまして、初めてのですね、隣の徒歩キャンプ、私は電車キャンプというふうに思うんですけど、挑戦というかですね、やってみました。もう一度感じてぜひよろしくお願いします。電車で来ましたので、そんなに物を何もかも載せるわけではなくですね、厳選して載せてこなきゃいけないんですけど、山登るよりはまだいいと思うんですけれど、薪と食料は現地到達にしました。コンビニはですね、ここから徒歩10分とかにコンビニがありますので、コンビニはコンビニでよければ物は買いまして、ファミリーマートが行きましてですね、これまで多分使ったキャンプ場の中で一番コンビニが近いのかもしれないなと思いましてですね、でこの薪がですね、なんか格安の薪というのがですね、2種類あって、普通の薪とですね、なんか箱を壊した箱を解体した薪が出たらしくてですね、いっぱいあって、だいぶ使っちゃったんですけど、薄い薪がいっぱいあって300円ってすごいお買い得ですね。ボンボン燃やしています。100均グッズも大活躍しておりまして、この焚き火台は最近買ったやつなんですけど、2200いくらで買った、ちょっと重たいけどなんかいい感じの焚き火台なんですけど、これは100均のガスコンロにかぶせるやつでございます。これものすごいいいですね。あったかいです。もう一個ここにあるんですけど、薪が湿らないようにですね、敷くような役割で使っております。これ100均で100円ですので、あと先日使ったダイソーのやつ、この風防のダイソーなんですけど、このダイソーで買ったドライバーはですね、焚き付けを持ってきました。焚き付け用のですね、乾燥防止の向けて、これ小で200円の方ですけどね、使ってまして、これも非常に、役立ちましたです。たくさん薪があったから燃えは早いですね。やっぱり薄いんで。針葉樹だと思いますね。すごい薄くて燃えは早くて。でですね、今日は結構失敗もしまして、まずですね、電車で来るので物は結構減らしたんですけど、せっかく雰囲気を味わおうと思ってですね、このオイルランタンを持ってきたんですけど、火をつけるところですね、芯ですねがちょうどつけた途端に切れてしまいましてですね、使い物がなくてですね、ちょっと今日はただの重しというか、ただ単にかさばる荷物となってしまってですね、中の芯って結構意外に早く終わってしまうんですね。今日はなんで、いつも就寝用の味気ないと言わんけど、味気たくはないですけど、この完全にソーラーで動くランタンをかけています。これダイソーの1000円のランタンさんですね。あとまた失敗がですね、一番大事なものを忘れてしまいまして、大
大システムシュラフを忘れたわけじゃないんですけれど、シュラフに敷くですね、下に敷くですね、なんていうのかな、空気で入れるマットとですね、スポンジマットとスポンジのマットとですね、持っていこうと思いながらですね、机に置いてるから、家に置いてるからどっちにもないですね、あれがないとですね、冷えるんですよ。で、困ったなと思って、キャンプ場にレンタル道具とかあるらしいんですけど、マットまでレンタルなくてですね、ただ、この場所はですね、松のですね、枝がいっぱい落ちてまして、松をいっぱい敷いてですね、結構ふかふかにしてですね、なんとか寒さをしのげそうだと思います。シュラフはもうちょろっとさばるんですけど、あったかいシュラフを持ってきますのでですね、まさか松の塊がふかふかに敷物と思わなかったです。それ以外の薄いいっぱい入っているんですね、銀色のカバーみたいなのは2つ持ってきたんで、なんとかそれで、底冬は冬なのかなと思います。そうですね、本当に冷静期間で、ベアーズロックの一番軽いシュラフですね、1万円してなかった、最近、買った中で一番古いシュラフを持ってきましたですね。はい、でセリアで買った100円の軽い、台にこの薪として買った木がちょうど上にかけてですね使えたんで、非常にうまい具合に薪にする前にですね使ってんですね。これは外のフィールドボード、この簡単に折りたためるので、これが一番ちっちゃいテーブルで大好きでいつも使ってます。うわうわうわ、